こんにちは、あつこです。海外から日本に来ている方からこんな声をよく聞くんです。日本で部屋を借りたいけれど、なかなか貸してもらえない。これって人種差別なのでしょうか？今日はこのテーマについて一緒に考えていきましょう。CC 字幕をオンにしてお好きな言語を選んでくださいね。ところで、ここでお知らせです。日本語オーディオラウンジではメンバーシップを始めました。ご参加いただくと、この動画の字幕や単語リスト、さらにメンバー限定の動画にもアクセスできます。メンバーシップの料金は一月わずか 0.99 ドルです。ぜひ皆様のご参加をお待ちしています。それでは早速始めましょう。結論からお伝えすると、私はこれはいわゆる人種差別とは少し違うと考えています。なぜなら、大家さん、家主さんは多くの場合、国籍や人種そのものを理由に部屋を貸すことを断っているわけではないからです。多くの大家さんは日本語でのコミュニケーションの難しさや生活習慣の違いなどからトラブルが起こるのではないかと不安を感じることがあるのです。その結果として外国の方が部屋を借りにくい状況が生まれているんです。では、大家さんは外国の方に部屋を貸すとき、どんなことを心配しているのでしょうか？早速、主な理由をいくつか一緒に見ていきましょう。家賃の未払い。日本で部屋を借りるとき、多くの場合、保証人が必要になります。保証人とは、もし部屋を借りる人が家賃を払えなくなったときに、代わりにその家賃を支払う人のことです。外国の方にとっては、この保証人を探すのがとても難しい場合があります。さらに、もし入居者が家賃を払わないまま海外へ帰ってしまった場合、日本の裁判制度では対応ができません。日本国内に住んでいる入居者であれば、裁判を通じて給料や財産から家賃を回収することが可能です。一方で、海外に帰ってしまった場合には、それが難しくなるのです。生活習慣の違い。日本で生活をしていく上で様々なルールがあります。例えば、ゴミの捨て方。日本ではゴミの種類が細かく分けられています。それぞれのゴミを分けて決められた曜日にゴミを出さなければなりません。ルールに沿って分けられていないゴミは回収してもらえません。回収されなかったゴミはその場に放置され、匂いが出たりして近所から苦情が入ります。大家さんはその苦情に対応したり、場合によっては自分でお金を払ってゴミを処理することになります。
特に日本に住み始めたばかりの方は、そもそも日本のゴミ捨てルールを知らなかったり、ゴミの分け方がわからない場合があります。そのためにトラブルになるケースが多いのです。賃貸ルールの違い。日本では借りた部屋を返すときに原状回復というルールがあります。原状回復とは、借りた時の状態に戻して返すこと。ただし、年月による自然な劣化は含まれません。そのため、多くの入居者は、借りた部屋はできるだけきれいに使うことをとても気にかけます。画鋲の穴を開けるのにも気を使うほどです。もしペンキで壁を塗ったり、釘で壁に穴を開けたり、棚を取り付けたりすると、後で修理代を請求されることになります。また、日本では入居時に敷金というお金を家賃とは別に大家さんに預けます。敷金は家賃の未払いや部屋を出る時の修理代に使われ、残ったお金は返金されます。日本の賃貸ルールに慣れていない入居者の場合、この原状回復という仕組みを知らず、結果的にいろいろな修理が必要になるケースもあります。時には修理代が敷金では足りなくなってしまうこともあります。さらに、日本の多くの物件は家具付きではありません。そのため、帰国や引っ越しの際に不要になった家具を残して退去してしまうケースが報告されることもあります。その場合、その家具の処分費用を大家さんが負担しなければならなくなることがあります。こうしたトラブルは日本のルールを知らなかったり、まだ慣れていなかったりすることで、結果的に起こってしまう場合が多いでしょう。それでも、一度トラブルが起きてしまうと、もう外国の人には貸したくないと考えてしまう大家さんが多いのです。部屋を借りにくいのは外国の方だけではありません。実は日本人でも部屋を借りるのを断られてしまうことがあります。例えば、年を取った人の一人暮らし、60歳を超えると収入があっても断られるケースが多いんです。その主な理由は孤独死のリスクです。孤独死とは、一人暮らしの人が誰にも気づかれずに亡くなってしまうこと。もし死んだ後何日も経ってから発見されると、部屋自体に大きなダメージが残ってしまいます。部屋で亡くなった人がいると、その部屋は事故物件となってしまいます。事故物件とは、その部屋で過去に自殺や事故死などがあった物件のことです。そうした部屋は借りたいという人が少なくなるので、大家さんは
家賃を下げなくてはいけません。だから、年を取った人も外国の方と同じようにリスクがあると思われ、部屋を借りにくくなってしまうことがあるのです。外国の方が部屋を借りるための方法。では、外国の方が日本で部屋を借りるにはどうすればいいのでしょうか。いくつかの方法をご紹介します。1、外国の方向けの不動産会社を利用する。今は外国の方向けの部屋を専門に扱っている不動産会社も増えています。そういったサービスを利用するのが一番スムーズな方法です。2、UR 賃貸を使う。UR は都市再生機構という公的な住宅を紹介しているところです。保証人がいらないので外国の方でも借りやすいのが特徴です。3、大家さんの信用を得る。どうしても住みたい部屋があるときは交渉してみるのも一つの方法です。家賃を前払い。生活習慣を守ると約束して大家さんに安心してもらうことで信用を得られるかもしれません。4、事故物件にチャレンジ。事故物件はきれいにリフォームされていて、その上家賃もかなり安いことが多いです。お化けなどを気にしない人にとってはとてもいい物件かもしれません。それに、もしお化けが出ても、日本のお化けなので、あなたの国の言葉で話しかければ、言葉がわからないから逃げていくかもしれませんよ。ちなみに、大島テルというサイトで、日本全国の事故物件を探せます。日本の取り組み。現在日本では、日本の賃貸ルールやゴミの捨て方などを説明した案内を様々な言語で用意しています。もし日本で生活することになったら、市、地域名、足す生活、足す外国語、あるいは市、地域名、足すゴミの捨て方、足す外国語と検索してみてください。その地域で生活するのに役立つ案内を見つけることができます。今日は外国の方が日本で部屋を借りにくい理由について話しました。この問題は人種差別というよりも大家さんがリスクを避けたいという事情が大きいのです。あなたの国では外国の方が部屋を借りるのは簡単ですか？ぜひコメントで教えてください。今日も日本語を勉強してくれてありがとうございます。今日も明日もあなたにとって素晴らしい日になりますように。チャンネル登録といいねをしていただけるととても励みになります。日本語オーディオラウンジのメンバーシップのご参加もお待ちしています。それでは次のビデオでお会いしましょう。またね。